杉野様、おはようございます、先生。おはようございます。座ってどうぞ。ありがとう。お名前は何ですか？アヒマです。アヒマさん。アヒマさんは何歳ですか19歳です。19歳ですね。何していますか？日本語の学生です。日本語の学生ですね。生年月日を教えてください。2006年の8月11日です。はい。自己紹介をお願いします。私の名前はアヒマです。19歳です。日本語の学生です。パキスタンの町シャーコトに住んでいます。趣味はクリケットをすることです。両親と弟が2人います。どうぞよろしくお願いします。どうぞよろしくお願いします。アヒマさん、どこに住んでいますか？シャーコトに住んでいます。シャーコトに住んでいますね。日本語の学生ですか？はい。はい。日本語の学校はどこにありますか？プリトーパナにあります。プリトーパナにありますね。うちから学校まで何時間かかりますか？だいたい30分。だいたい30分かかりますね。うちから学校へ何できますか？バイクで行きます。バイクで行きますね。学校は何曜日から何曜日までですか？月曜日から土曜日まで。月曜日から土曜日までですね。今日は何月何日ですか？今日は3月7日です。3月7日ですね。アマさんのご家族は何人ですか5人です。5人ですね。誰がいますか？両親と弟が2人います。弟が2人いますね。お母さんは何歳ですか40歳です。40歳ですね。お父さんは何歳ですか50歳です。一番の小さい弟さんは何歳ですか5歳です。5歳ですね。日本語上手ですね。お父さんは何をしていますか？父はこいつで働きます。働きますね。今日朝何時に起きましたか？朝6時起きました。6時に起きましたね。昨日の晩何時に寝ましたか1時に寝ました。1時に寝ましたね。朝ごはんは何食べましたか？パンと卵を食べます。パンと卵を食べましたね。パキスタンの天気はどうですか？今、晴れです。あれですね。パキスタンで有名な食べ物は何ですか？ビリヤニです。お母さんの料理で何が好きですか？ビリヤニです。ビリヤニですね。日本料理食べたことがありますか？いいえ、先生。日本料理で何か知っていますか？はい、寿司知っています。誕生日プレゼントをもらいましたか？はい、もらいました。何をもらいましたか？時計もらいました。誰にもらいましたか？父でもらいました。父ねもらいました。父にもらいました。今あなたは学生ですか？働きますか？今学生です。学生ですね。大学では何を勉強していましたか？ FSC プリメディカル勉強しました。大学はいつ卒業しましたか？2025年に卒業しました。はい。あなたは仕事何していますか？今学生です。そうです。日本語はどこで勉強しますか？おさまやジャプで勉強しました。おさまやジャプで勉強しましたね。日本語の勉強するときはどんな教科書を使っていましたか？みんなの日本語。みんなの日本語を使いましたね。日本語はどうですか？日本語は難しいです。でも面白いです。日本語のテスト受けましたか？
いい先生。スポンサーは誰ですか？父はスポンサーです。どうして日本に行きたいですか？将来に働きたいです。将来の働きます。将来に日本で働きたいです。日本語学校卒業した後何しますか？専門学校にあります。専門学校に入りますね。専門学校で何の勉強しますか？メカニカルエンジニアリングの勉強します。どうして日本で働きたいですか？日本の文化がいいですが、日本について何か知っていますか？はい、東京タワーとディズニーランドと富士山が知っています。タバコを吸っていますか？いいです先生。お酒を吸っていますか？いいです先生。日本語上手ですね。ありがとうございました。それでよろしい今日はここまでです。どうぞよろしくお願いします。